韓国の最新の防衛白書で、日本が格下げ扱いされたことが日米両国からの注目を集めているね。これに対して、日本政府が今後どのように対応するか考えるのは当然だが、本来は国民の意見も取り入れつつ慎重に検討する必要があるよな。今回は軍事における韓国との関係性について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。韓国に配備されている F-35 ライトニング2ステルス戦闘機 A 型 F-35A は最先端の技術を有する第5世代戦闘機として区分され、その運用状況や戦術的な役割がどのように展開されているかは、地域の安全保障環境において重要な要素でもあるよね。F-35A は、そのステルス性能や多角的戦闘能力により、韓国軍の戦力向上に寄与しているのも間違いないよ。また、中国が日常的に行っているスパイ行為の指摘については、国際的な緊張関係や情報戦が背景にあるため、それに対する警戒は必須だな。無論各国は常に他国の軍事技術や戦略に関する情報を収集しなければならず、この点においては継続的な監視と防衛策の強化が求められるぜ。日韓とその周辺地域全体の安全保障環境を考慮するなら、F-35A を含む各国の軍事力は注目の的であり、その動向は今後も密接に監視されることになるだろうね。日韓の F-35 ライトニング2戦闘機の導入計画には、いくつかの違いがあり、韓国は2019年3月に始まったアメリカからの F-35A の導入で、2021年までの3年間で合計40機を購入する予定となっていたよ。一方で日本はより広範囲な計画を持ち、A 型と B 型の合計147機の購入が決定しており、この大量購入の背景には、日本の防衛戦略と地域の安全保障要求が詰まっているな。価格に関するところで言うと、日本の場合、F-35AB の平均単価が約116億円と高額であることが報じられているぜ。そこには技術移転の一部の他に、機体の最終組み立ての容認、メンテナンス用の整備場の建設といった、コストを押し上げる要因が含まれているらしい。一方で韓国はこれらの追加コストを避けるため、アメリカで完成した既成戦闘機を直接購入していて、それで韓国は日本よりも比較的安価に F-35 を導入できる契約を結んだよ。ただし、韓国が選択したこの契約は、技術移転や国内での産業参画の機会を限定的にするため、長期的な産業及び技術的自立に影響を及ぼす可能性が浮上したんだ。また、F-35 のメンテナンスやサポート体制に関しても、韓国は将来的な交渉を通じて、さらなる合意を模索しているらしいが、そこには国内での整備能力の構築や他国との共同利用の可能性など、多岐にわたる戦略的考慮が含まれるだろうな。このように、日韓の F-35 導入計画は各国の戦略、財政的な選択、将来の産業基盤に向けた目標に基づいて異なるアプローチが取られているってわけだよ。アメリカからすると F-35 プログラムの契約において、韓国空軍のメンテナンスを日本またはオーストラリアに設置された整備拠点で行うことを義務付けたのは、複数の理由が存在するね。まず、このアプローチは整備拠点を限定することでコストの効率化と質の維持、情報管理を図る戦略的な判断からだよ。高度な技術が要求される F-35 の整備を専門的に行える拠点を狭めることで、経費の効率的な分配と専門技術の維持向上が期待されるわけだな。また、日豪には初期から F-35 プログラムにおいて高いコストを払って技術移転や整備施設の設置に投資しており、当然これらの国への配慮も含まれているぜ。これは日豪が支払った高額な契約と、それに伴うコミットメントを考慮した結果であり、そこで整備が行われることは、投資の回収や地域内での技術力の向上を促進するってわけ。韓国としては、国内での F-35 の整備能力の構築を進めたいと考えている反面、初期の契約では他国の整備拠点を利用することにも合意していたみたい。ところが2024年4月、それを覆すかのように韓国の防衛事業庁は F-35A の重整備について米国側と国内実施で合意したため、
チョンジュ空軍基地内に設置される施設で2027年末から重整備が開始されると明かし、フィンランドに続き韓国も自国機向けの整備権限を取得した格好となるな。この契約が日韓関係や地域内の戦略的バランスにどのような影響を与えるかは、今後の発展により明らかになっていくだろうし、政治的な課題や技術的な要求が交錯する中で、アジア各国は最適な解決策を模索していかなければならないと思うぜ。韓国の KF-X 戦闘機プロジェクトには多くの課題があり、中でもインドネシアとの共同開発が不透明な状況にあったね。インドネシアの F-16V 型ブロック70購入計画が発表されたことにより、KF-X プロジェクトへのコミットメントが後退している可能性を示唆していることが、プロジェクト全体の資金調達と進行に影響を与えるとも言われているよ。また、韓国の KF-X 戦闘機の開発に必要な費用が1機あたり約140億円と見積もられていることは、経済的な負担が非常に大きいというのも間違いないな。これは、近隣国が F-16V のような既存の第4世代以上の戦闘機を非常に低価格で調達できる状況と比べると、特に顕著だぜ。F-35A ステルス戦闘機の単価が約84億円まで下がっている現状において、KF-X のコスパが疑問視されるのは避けることができないだろうからね。そもそも韓国の防衛産業にとって、自国で戦闘機を開発生産することは国家の技術力と産業力の向上に寄与するという大きなメリットがある一方で、その経済的負担とリスクをいかに管理するかが今後の課題となるように思えるよ。KF-X プロジェクトの未来は、国際的なパートナーシップ、資金調達、技術開発の進展に依存するとともに、中国や北朝鮮との地政学的な要因にも左右されるだろうな。韓国の KF-X 戦闘機プロジェクトは、さらなる地域の防衛力の増強や産業技術の自立を目指す野心的な試みであるが、様々な課題を抱えているのは間違いないぜ。この度 KF-X の開発費用が1機あたり約76億円とされ、これが 4.5 世代戦闘機の価格として適切かどうかは議論の余地があるけども、国際市場で利用可能な既存の高性能機と比較すると、その競争力が問われているのも事実だね。インドネシアとの問題に関しては、過去の政治的な背景と現在の軍事装備のアップグレード戦略が複雑に絡み合っているとともに、東ティモール問題の影響で西側諸国との関係にわずかな亀裂が入り、その影響が韓国の武器購入政策にどのような影響を及ぼすか注目されているよ。アメリカが F-16V をインドネシアに売却することが、どの程度の政治的な配慮を必要とするか、その決定が中国との関係にどのような影響が出てくるかも懸念されるみたい。KF-X プロジェクトにおける革新技術の国産化の問題は、戦闘機自国開発における最も困難な課題の一つであるが、韓国はエンジンや兵装など、いくつかの重要な部品を国内で生産する能力が限定されており、これらの技術をアメリカやヨーロッパから依存せざるを得ない現状だな。この依存は、戦闘機の完全な国産化を目指す上で大きな障壁となっており、それは韓国だけでなく、日本も含む多くの国が直面している問題でもあるわけだ。しかも、戦闘機の開発と生産は極めて高度な技術と莫大な投資を必要とし、アメリカだけでなく、仮想敵国のロシアや中国などの軍事大国だけが完全な自国生産を実現しているぜ。他の国々の中でも特に中小国は技術の輸入や国際共同開発に頼らざるを得ない状況が多く見られるため、このような国際的な技術依存を脱却するがごとく、韓国が KF-X プロジェクトを通じて克服しようとしているとも見えるね。この挑戦がどのように進展するかは個人的にも楽しみであり、韓国の産業能力と国際政治の動向に深く影響されることだと思うよ。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。